アッソブームが始まるよ。梅雨が終わったらもうすぐ夏になるね。今日は夏にぴったりのいちごの水着セットにお着替えしちゃうよ。それではお着替えスタート。いちごの帽子に水着、それから浮き輪とサングラスにハートのサンダルもついてたよ。よーし、お着替えしてみるよ。まずはこのいちごの水着を着てみるよ。万歳して、よいしょ。はい、切れました。肩の部分は黄色、胸元のレースに2つのいちごがついた可愛らしい水着だよ。次はこれ、スカート型の水着を履いてみよう。あんよを入れて、よいしょ、こっちのあんよも上手に入るかな。お尻もしっかり隠しましょう。はい、上手にできました。どう？似合う？次はこの帽子をかぶってみるよ。フリフリのレースに、帽子のてっぺんにはいちごのヘタ、よいしょ、よいしょ。上手に帽子かぶれました。お次はちょっと大人にサングラスかけちゃうよ。どう？大人メルちゃんでしょう。さあ、サンダル履こうっと。よいしょっと。わーい、上手にお着替えできました。メルちゃんのいちごの水着のコーディネート、どう？似合ってるかな。さあ、浮き輪を膨らまそう。このうさぎさんの浮き輪、ここからふーっと息を入れて膨らませてみるよ。はーい、浮き輪が膨らみました。メールねえねって書いてあるね。とってもかわいい。浮き輪をつけて、海に行ってきまーす。アソブームの動画は面白かったかな？携帯電話で動画を見ている人は、ここのチャンネル登録というボタンをポチッと押してみてね。みんなのお気に入りの動画がきっと見つかると思うから、ぜひチャンネル登録ボタンを押して、アソブームの動画を毎日見てみてね。